続きまして、グータンからタイガさん、お願いいたします。お疲れ様です。あ、マイク持って喋っていただけたらと思います。お疲れ様です。お疲れ様です。お疲れ様です。カラオケの自信のほどは正直そんなにないです。そんなにないっていうところで、いや、今回はバシッと、最大限の力を振り絞って歌っていただけたらと思います。曲名を教えてください。フランプールさんで証を歌いたいと思います。おお、なるほどですね。では早速歌っていただきましょう。曲の方お願いいたします。好きなよ、振り返ってちゃうまく歩けない、遠ざかる君に手を振るのがやっとで、声に出したら引き止めそうさ、心でつぶやく僕は僕の夢へと、君は君の夢を、当たり前のぬくもりなくして初めて気づく寂しさ、噛みしめて歩み出す勇気抱いて、溢れ出す涙が君を遮る前に、せめて笑顔でまたいつか傷つけ合っては、何度も許し合ったこと、変わりなき僕らの証になるだろう。わがままだってけなされたって願い続けてよ、その声は届くから、君が君でいれば、僕がもしも夢に破れて諦めたなら、遠くで叱ってよ、あの時のようにね、君の指さすその先に希望があるはずさ、誰にも決められはしないよ、一人で抱え込む生きる意味を問う時は、そうと思い出して、あの日の僕らを、言葉の儚さ、叶わない約束、いくつ交わしても慣れない、なのについ奥のかけらを敷き詰めたノートに、君のいないページはない、溢れ出す涙拭く頃、君はもう見えない、
葉はありがとう。傷つけ合っては何度も笑い合えたこと、絆を胸に秘め僕も歩き出す。お疲れ様です。どうですか、自信のほどは。自信は正直ないですけど、まあ、出てくれてればいいなって正直思います。そうですね。では得点の方に行きましょう。押し 89.178。 いやめちゃくちゃのギリギリアウトでしたね。いやちょっと正直はい、ブータンの締めとして悔しいですけど、そうですね、まあ、尽力を出し切ったかなって思います。ありがとうございます。あ、こちらこそありがとうございます。では、グータンからタイガさん、ありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございます。